こんにちは、モネです。10月になりましたね。だんだんと肌寒くなってきて、洋服は半袖から長袖に変わってくる衣替えの季節になりました。もう衣替え完了した人いますか？私は全然です。ということで、今日はずっと作ってみたかったワードローブページを作っていきます。ちょっとね、自分で言うのもなんなんですが、可愛く作れたので、ぜひ見ていってください。動画を見てて気になったポイントや質問はぜひコメントで聞いてみてください。動画の感想もいつも嬉しいです。それでは今日も楽しいおうち時間行ってみましょう。ここ 1,2 年外へ出かけることが減って、洋服への物欲っていうんですかね、そういうものがなくなっていました。コロナ以前は洋服買うぞっていう感じでショッピング行くことって私なかったんですよ。友達との待ち合わせまでの時間が空いちゃった時とか、ふらっと入ったお店で可愛いって思ったものを手に取っていたので、そりゃね、洋服を手に取るタイミングなくしますよね。そんな私だったんですが、あまりにも同じ服を着すぎて服自体がくたっとしてきたので買い替えをしました。今回は ZOZO でお買い物をしました。皆さんはどこでお買い物します？何かと私はベーシックな白、黒、グレーを手に取ることがほとんどなんですが、時々ね、総柄の結構派手派手なものも買っちゃったりします。今年はもう着れない季節外れのものなのに、セールだと思わず買っちゃうことありますよね。今回ね、このワンピース、ちょうどね、一着夏の白いワンピースを捨てたので買っちゃいました。当分着れないのが悲しいんですが、来年を楽しみにちょっとね、クローゼットの中で待っててもらおうと思います。今回はこの子たちを元にワードローブページを作っていこうと思います。まずは洋服の写真を撮りました。今回のワードローブページは白の背景にしたいので、写真も白バックで撮ることにしました。床に置いて形を整えて iPhone でパシャリ。形を作るのが難しいものはハンガーにかけて撮ったりとかもします。今回買ったものと持ってた洋服とを合わせながらね、一人ファッションショーをしだしてしまったので、結構写真撮るのに時間かかっちゃいました。とりあえずね、今回買った服と時間が許す限りクローゼットの中のものをいくつか写真に収めました。クローゼットの残りの洋服はどこかで時間を作って、多分ね、無心でどんどんやらないとかなり時間が解けると思うので撮っていこうと思います。写真が撮れたので、どんなページを作っていくかなんとなくメモ書きをしてからパソコンで作っていくことにしました。ワードローブページは自分の持っている洋服をゆくゆくは全部把握できるようにコンプリートしたいと思っています。なのでね、ページはどんどん増えていくでしょう。そしてワードローブページをめくることで、トップスとボトムスの組み合わせをいろいろ見れるようにしたいので、サイズ違いページをさらに上下で切っちゃう仕様にしようと思います。今回のアイデアは、昔ニューヨークに行った時に本屋さんで一目惚れしたこちらの本を参考にしました。私結構海外に行くと必ず現地の本屋さんに行きます。海外の本屋さんに行くと結構お金かけてる想定の本とか、なんていうんだろう、凝った本、型にはまらない本に出会えることが多くて面白いです。そういえばバレットジャーナルを始めてそろそろ2年経つんですが、私年をまたいでも使いたいページがあることに気づいたんですよ。コレクションページの中でもその年だけじゃ終わらないっていうのかな、完結しないっていうか、そんなページがあるなって思いました。例えば持っているマステをまとめておくマステ帳とか、その年で叶えたいことを書いたウィッシュリストとは違って、
すぐには叶えられそうにはないけど死ぬまでにしたいことをまとめたバケットリストとか、ステ帳とかバケットリストって次の年も例えば作ったとしたら全く同じもの、ほぼ変わらないものを作ってしまいそうなので、できれば次の年もまたその次の年もそのまま継続して使いたいなっていうものたちですね。このワードローブページもそれだなって思って、1年ごとに全部洋服買い替えるわけじゃないし、新しく買っても今まで買ったものとの組み合わせで使うものですしね。なので来年もそのまま使えるようにしていこうと思います。そしてたくさん着てあげて、捨てるタイミングでそのアイテムのページだけを保管手帳に移せるようにしようかなって考えてます。ということでね、アイテムごとにパーツ化してみました。今回盛り込んだ内容はアイテムの写真とその裏側にブランド、価格、購入日、コメント、この4つを書けるようにしています。さすがにね、昔買ったものは購入日はわからないんですけどね。これから買うものは記入しておきたいので入れてみました。やっぱりコレクションページって作るの楽しいですね。スケジュールやタスク管理で作るバレットジャーナルももちろん楽しいんですけど、コレクションページはやっぱ自由度が高くて、私にとっては別物だなって感じました。今回のレイアウトどうしようかなとか、デザインの雰囲気はどんな風にしようかなとか、マンスリーログをテンプレート化してる分、コレクションページで結構爆発してるのかもしれませんね。今回は黒マステを縁に貼って大人な雰囲気で作ってみました。このワードローブページを見ながら、最近この服着てないなとか、新しい服はこの服と合いそうとか、毎日の服選びに役立てていこうと思います。これで少しはクローゼットを闇雲にね、漁らないで自分の持ってる洋服たちを管理できるかな。っていうか管理したいな。今日の動画はずっと作ってみたかったワードローブページを作りました。自分の持っている洋服をすべてコンプリートできる日は来るのか、ちょっとね、未知ではありますが、ちょこちょこと増やしていきたいです。ということで、今日も最後までお付き合いありがとうございました。今日の動画が参考になったよって方や、楽しかったよ、応援してるよなんていう方は、ぜひグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。いまいちだった場合も正直にバッドボタンを押しちゃってください。もっと楽しんでもらえる動画を作ろうって思わせてくれる私にとって大切なボタンです。それではまた金曜日にお会いしましょう。モネでした。